はい。グループ A からです。日用品雑貨奏者のカジーさんです。どうぞー。こんにちは。はい。カジーさんはですね、まあ、家庭にある、家にある、いろんなものを使って、演奏するんですけど、ちょっと前回のおさらいをしてみましょう。どうぞ。はい。で、この時は、ソウさんが前撮りでビデオで撮ったものを、クママさんのお家でプロジェクターで映して、それにクママさんが合わせたという形ですよね。で、今回もまたすごい面白い発想のネタを持ってきてくれましたね。今回はですね、リアルタイムの同時演奏にチャレンジしたんです。ただ一緒に演奏するだけじゃなくて、ちょっとこう、見た目にも面白いような工夫をしてみようということで、ちょっと今回あるアイディアを入れてみました。そうなんです。これはね、頭いいなと思いましたね。まあ、ちょっとネタバレになるんですが、今回千手観音というものを再現してくれてるんですけど、これ面白いです。これがね、また絶妙なんですよね。メロディーの部分、すごい綺麗な音が鳴るし、まあ、見た目ペットボトルなんですけど、あれプラスチックから出る音じゃないよなと思って、ガラスのなんかそういうやつなのかなと思って。コーラのでっかいペットボトルって空気をたくさん入れると、すごい綺麗な音が鳴るんですか。あ、じゃあ、あれプラスチックなんですか。そうです、そうです。いや、まあ、なんかそういうところも含めて素晴らしいと思います。そう、 YouTube とかも拝見させてもらったんですけど、いくつかアイデアの豊富さ、発想力っていうのがすげえなと思ってます。そこはやっぱりエビゲンさん見習ってる部分もありますね。絶対嘘ですよね。エビゲンさんの本持ってます、これ。おすぐ出てくるとかいいですね。いや、研究してるんで。ありがとうございます。これもし決勝に勝ち進んだ場合、放送とかっていうのあるんですか。ソーシャルディスタンスを取り続けたまま、お互いが円形に並んだ楽器の周りを回りながら演奏をしていくっていう、まあ、そんなイメージですかね。なんかまた面白そうな発想を頭に詰まってますね。はい、今回の準決勝も気合を入れて撮影しました。決勝のところまで、考えているので、ぜひ我々に一票くださって決勝戦に出させてください。よろしくお願いします。ではどうぞ。
面白い発想でしたね。まあ、カジンさんは1回生の時も、まあ、今回もこの Like the Best のためにいろいろ工夫を凝らして作品を作ってきてくれてるんですけど、あの千手観音の画面合わせ本当絶妙で、本当に一人の人が複数の手を持っているかのように見えましたよね。その辺にある日用品を楽器に変えて、しかもそれをちゃんと楽器として音質にもこだわって作ってるっていうのがすごいと思いますね。もう引き出しの数が半端ない、こういうクリエイティブなの好きですね。はい、日用品雑貨奏者のカジーさんでした。